はい、どうもお疲れ様です。速稼塾の久保です。まあ広島県各地に大雪警報ということですよ。12月23日未明から最大で45センチ、すごいですね。45センチも雪が積もるらしいです。今ご覧いただいている映像はですね、これ新潟の図なんですね。私のね、YouTuber 仲間、ビジネス仲間としてずっとやってくださっている、舞姫大学のナミさんが送ってくださった動画を YouTube からちょっと拝借したんですけども、これ新潟の今のね、日々の暮らしですよ。積もってますね。これがだから45センチの現実なんじゃないかなと思いますけども、当然ですけども、スタッドレスタイヤ、チェーン、このあたりがなければ非常に人に迷惑がかかります。ノーマルタイヤだともうニッチもサッチも行きませんし、事故が起きるならまだしも、事故が起きない体でもタイヤが空回りして道路に立ち往生、途端に渋滞の列を作ることになります。いやだからね、こういうことをめったに広島には起きないんですけども、そのめったが今回起きるというふうなことなんですよ。こういうふうにニュースは出てます。広島地方気象台は22日広島市安佐南区、安佐北区、佐伯区、廿日市市、三好市、庄原市、安芸高田市、広島県安芸太田町、北広島町に大雪警報を発表したと。かなり広い地域です。今後の雪の降り方によっては他市区町村にも広がる可能性があるということなんですよね。ですからかなりね、気温が下がってますから、これ洗濯もパリパリに凍っちゃいますんでね、コインランドリーも流行るんじゃないかなと思います。コインランドリーに行く際はあちこちと探すことが多分この雪でできないと思いますんで、もうあらかじめね、もうあまり洗濯物が出ないようにしておくとか、急がない洗濯物はもうね、来週に回すとかね、ちょっとこういった工夫が必要かもしれません。場合によっては布団乾燥機で、乾燥を行うみたいなね、荒技もありますけども、結構皆さんやってるでしょ。はい、それで今回の動画はこういう風にね、終わっていくわけですけども、いや新潟はね、日々これですからね。しかもこれ降り続いてますよ。でこの動画のタイトルはね、新潟の舞さんからいただいた時には、奈美さんからいただいた時はね、雪レポ2022年12月19日30分のキロが5時間かかりましたということになってますね。見る限り渋滞は起きてません。雪との戦いのみで5時間かかりましたっていうことですよね。そうなるとね、このシチュエーションに他の車とか渋滞とか事故ってのが起きると、いや本当にね、明日の朝までに帰れるかなみたいな、そんな世界になります。また電気自動車の被害がかなり報告されています。これは一般メディアでは出ないそうですけども、電気自動車は雪でブレイクダウンするそうですよ。ブレイクダウンの意味は皆さん押して知るべきということで、今回の動画終わっていこうかと思います。では皆さんご安全に。